異性との会話に不安を感じることは、決して珍しいことではありません。しかし、適切なアプローチとテクニックを身につければ、自然に会話を楽しむことができます。異性と簡単に仲良くなるための実践テクニックでは、異性との会話が苦手な人でも、簡単に距離を縮める方法を紹介します。会話の始め方、興味深い話題の選び方、ボディランゲージの活用など、具体的なステップを通じて、異性との関係構築のコツを学びましょう。イントロダクション、異性との会話が苦手な人のためのアプローチ、多くの人が経験する、一つの社交の悩みは、異性との会話に対する、不安や緊張です。この感覚は、特に新しい人との出会いや、初デートの際に、顕著になりがちです。しかし、実はいくつかのシンプルなテクニックと、マインドセットの調整で、この不安を大きく軽減することが可能です。異性と簡単に仲良くなるための実践テクニックでは、異性との会話が苦手な人向けに、簡単に距離を縮めるための方法を探ります。この記事では、自信を持って会話を始める方法、魅力的な話題の選び方、ボディランゲージの効果的な利用、そして、リラックスして、自然体でいるためのコツなどを紹介します。これらのテクニックは、異性との会話をより楽しく、ストレスの少ないものに変えることができます。会話の技術は、単に言葉を交わすこと以上の意味を持ち、相互理解と、親密な関係の構築へとつながります。異性との会話における緊張や不安は、決して克服できないものではありません。この記事を通じて、あなたも異性との会話を、もっと快適で充実したものに変えることができるでしょう。自信を持つ方法、自信を持って会話を始めるための心構え、異性との会話を始める際に、自信を持つことは、関係構築の第一歩となります。自信は内面から生まれるものであり、ポジティブなマインドセットを持つことで育まれます。このセクション自信を持つ方法自信を持って、会話を始めるための心構えでは、異性との会話に自信を持って臨むための具体的な戦略を提供します。自己需要の重要性、まずは自分自身を受け入れることから始めましょう。自分の長所を認識し、短所に対しても、需要的であることが重要です。自己需要は内面からの自信を生み出す基盤となります。ポジティブな思考を育む、ネガティブな思考をポジティブなものに変換することは、自信を持つ上で非常に効果的です。自己暗示やアファメーションを利用して、自己肯定感を高めましょう。小さな成功を祝う、会話において、小さな成功を達成した際には、それを祝いましょう。例えば、笑顔で挨拶ができた、興味深い質問を投げかけられたなど、小さな成功を積み重ねることで、自信は徐々に構築されます。リラックスする方法を見つける、緊張を和らげ、リラックスする方法を見つけることも自信につながります。深呼吸、軽いストレッチ、好きな音楽を聴くなど、リラックスするための個人的な方法を見つけましょう。準備と練習、会話の練習をすることで、自信を高めることができます。鏡の前での練習や、友人とのロールプレイなど、準備をすることで、実際の会話に対する不安を減らすことができます。これらの戦略を取り入れることで、異性との会話における自信を段階的に構築することが可能です。自信は、一夜にして気づかれるものではなく、地道な努力と積極的なマインドセットによって、育まれます。話題の選び方、関心を引く会話のトピックと質問、異性との会話をスムーズに進めるためには、適切な話題の選択が鍵となります。関心を引く話題は、会話を自然に流れるようにし、相手とのつながりを強化します。このセクション話題の選び方、関心を引く会話のトピックと質問では、異性との会話において、効果的な話題と質問の選び方を紹介します。共通の関心事を探る、共通の趣味や関心事を話題にすることは、会話を活気づけます。映画、音楽、スポーツ、旅行など、幅広い分野の中から、共通点を見つけましょう。日常生活に関する話題、日常生活や、最近の出来事について話すことは、リラックスした会話を促進します。最近見た映画や読んだ本、趣味の話など、日常的なトピックは、相手との親密さを深めるのに役立ちます。オープンエンドの質問をする、はい、いいえ、で答えられる質問よりも、オープンエンドの質問をすることで、より深い会話が可能になります。例えば、最近楽しかったことは何ですか？や、どんな音楽が好きですか？といった質問が効果的です。ニュースや現在の出来事、最新のニュースや話題の出来事について話すことも、会話を活発にする一つの方法です。ただし、政治や宗教などのデリケートなトピックは避けることが賢明です。相手の意見や感想を求める、相手の意見や感想を尊重し、積極的に求めることで、相手も会話に積極的に参加しやすくなります。相手が興味を持ちそうな話題に関して、意見を求めることは、良い関係構築につながります。これらのアプローチを取り入れることで、異性との会話において、関心を引くトピックを見つけることができます。適切な話題選びは、会話を楽しく、親密なものに変えることに貢献します。ボディランゲージの利用、非言語的コミュニケーションの力、会話の際、言葉以外のコミュニケーション手段として、ボディランゲージは、非常に大きな役割を果たします。適切に使用された、ボディランゲージは、感情や意図を効果的に伝え、会話に信頼感や、親密さを加えることができます。このセクションボディランゲージの利用非言語的コミュニケーションの力では、異性との会話における、ボディランゲージの重要性と、
効果的な使い方を探ります。オープンな姿勢を保つ。オープンな姿勢は受け入れと興味を示すサインです。腕を組む、体を閉じるなどの閉じた姿勢ではなく、相手に向き合いリラックスした姿勢を取ることが効果的です。目のコンタクトを意識する。適切な目のコンタクトは関心と注意を示し、コミュニケーションに深みを加えます。ただし、睨むような強すぎる視線は避け、自然な目のやり取りを心がけましょう。表情を使って感情を伝える。笑顔や穏やかな表情はポジティブな感情を伝えるのに有効です。表情を通じて感情を伝えることで、言葉にないメッセージを相手に伝えることができます。適切なジェスチャーを活用する。話す際のジェスチャーは言葉の意味を強調し、会話をより表現豊かなものにします。しかし、過度な身振りは避け、自然なジェスチャーを心がけましょう。適切な距離感を保つ。パーソナルスペースを尊重し、相手との適切な距離を保つことが大切です。距離感を適切に調整することで、快適で信頼感のあるコミュニケーションが可能になります。ボディランゲージを意識的に使うことで、言葉だけでは伝えきれない多くの感情や意図を相手に伝えることができます。異性との会話において、これらの非言語的コミュニケーション手段を効果的に使うことは、相互理解と親密な関係構築に非常に役立ちます。リラックスした姿勢を保つ。異性との会話でリラックスするコツ。異性との会話ではリラックスして自然体でいることが重要です。緊張した態度は会話の流れを妨げ、相手に不快感を与える可能性があります。このセクション、リラックスした姿勢を保つ異性との会話でリラックスするコツでは、異性との会話中にリラックスするための具体的な方法を紹介します。深呼吸を活用する。深呼吸は緊張を和らげ、リラックスするのに効果的な方法です。会話の前や最中に深く息を吸い、ゆっくりと吐くことで心を落ち着けましょう。準備の重要性。会話の内容に関する事前の準備は、自信を持って会話に臨むために役立ちます。一般的な話題や質問をあらかじめ考えておくと、会話が途切れた時に役立ちます。ポジティブな自己暗示。自分自身にポジティブな言葉をかけることで、自信を高め、リラックスした状態を保つことができます。うまくいく、楽しめるといった前向きな自己暗示を使いましょう。体をリラックスさせる。肩や首の力を抜くことで、身体的にリラックスすることができます。硬くなった姿勢を意識して緩めることで、心もリラックスします。現在の瞬間に集中する。過去の失敗や未来の不安にとらわれず、現在の瞬間に集中することが重要です。会話の内容に意識を向け、相手とのつながりを楽しむことで、自然とリラックスできます。異性との会話においてリラックスすることは、自然なコミュニケーションを可能にし、より良い関係構築の基盤となります。これらのリラックスするためのコツを活用することで、異性との会話をより楽しく、ストレスの少ないものにすることができます。まとめ、この記事、異性と簡単に仲良くなるための実践テクニックを通して、異性との会話が苦手な方向けに、会話の自信を育てる方法、関心を引く話題の選び方、ボディランゲージの効果的な利用、そしてリラックスした会話の進め方について探りました。これらのテクニックを活用することで、異性との会話においてもリラックスし、自然な流れでコミュニケーションを楽しむことが可能です。 YouTube 登録のお願い。さらに、異性との会話や人間関係に関する多くのヒントやアドバイスが必要な方は、私たちの YouTube チャンネルをチェックしてみてください。チャンネルでは、恋愛や対人関係に関する幅広いトピックについて詳しく解説しています。チャンネル登録をしていただくと、最新のビデオや更新情報を見逃しなく受け取ることができます。また、通知ベルマークをクリックすると、新しいコンテンツがアップロードされた際に通知が届きます。皆様のご参加とサポートに感謝申し上げます。これからも皆様にとって有益なコンテンツを提供していく所存です。ぜひチャンネル登録をお願いいたします。